中がめっちゃ汚い。わ、なんかね、実は、あ、汚っ。よく見るとやっぱめっちゃ汚いな。試しにやってみようと思います。本当にめっちゃ綺麗、ここら辺とかね、綺麗になったよね、だいぶすごい綺麗、だいぶ綺麗になってます。留学兄さん K です。映画写真者はるかです。車を買いました。じゃん。で、僕ら今いるところアメリカのユタ州なんですけど、すごくもう車がないと本当に何もできないところなんで、一番最初にね、アメリカに来てやったことがこの車を購入でした。車の車種なんですけど、日産のクエスト SV っていう、多分ね、日本ではない、あ、そうなんだ、もしくは違う名前である、なんかね、アメリカに来ると名前が変わるんですよ。へー。まあ、子供3人いるんで3列シートで、まあ、いわゆるミニバンですね。これね、アメリカ来たら皆さん誇っていいと思うんですけど、日本車本当にいろんなところ走ってて、もうみんな日本車乗りたいってぐらい日本車有名なんで、まあ、僕らもね、壊れにくいし、長く燃費もいいしっていうので、今回は日産にしました。はい、っていうところで、ちょっと車をお見せしたいんですけど、どうしよう、近所のワンちゃんが来た。近所のワンちゃんが撮影中に。ごめんごめんごめん、どうやってキュウリ、キュウリ、はい、じゃあ中を紹介します。ちなみにこれは、はい、どうやって購入したんですか？ネットの、KSL、 これは、うん、KSL っていう、なんか結構中古品とかを個人で売買するような感じなんですけど、まあ、ディーラーも出してるけど、今回は個人の人から買いました。1個前にもう少し値段良くて、もうちょっといいやつがあったんですけど、連絡したんですけど、もう売れたって言われたので、もうこれも結構即買いしたっていう感じですね。アメリカはちなみに結構ね、パーソナルなオーナーから買うこと多いよね。これは2017年モデルだし、まあ新しいし、そんなに距離もめっちゃ走ってるわけじゃないのでいいなと思ったんですけど、16万も走ったら多分日本ではかなり走ってるけどね、アメリカではね、実はまだ全然いけるよって感じの車。もちろんこれアメリカなんで左ハンドルです。あ、そうだね、左ハンドルだ。だからいつも指示器出すとき、私間違ってバイパスしちゃいます。これあるあるだと思います。中がめっちゃ汚い。まあ、なんかね、実はクレジットカードも置きっぱなしって、ちょっとそういう雑さがあって、ちょっと大丈夫、ね、っていう。結構汚いね。お子さんが4人か5人いるって言ってたんで、まあ、汚いのはまあ若干しょうがないなって思うところもあるんですけど、カーペットもだいぶ汚いんで、あ、汚っ。よく見るとやっぱめっちゃ汚いな。この辺とかもうすげー汚い、汚いね。ここの足も汚いし、こういうシミとか、あ、ここも汚い、ポケットも汚い、ほらこの辺とかすごい。後ろも結構汚い、わかりますかね、ここら辺とかシミがあるので、これはすごい汚い、結構汚いから、ちょっと嫌だ。私はこんだけ中が汚いってことは何をしますか？今日はディープクリーニングをします。イエーイ。中のすっごいこうクリーニングをやってくれるっていう業者さんがいるんですけど、もうね、なんか文言がね、新車ぐらいまで中綺麗にしますっていう、綺麗にしますよって言ってくれるので、ちょっとそれがどんなものなのか試しにやってみようと思います。アメリカクオリティに日本超えるか、日本超えるのかな。どのくらい丁寧にしてもらえるかわかんないんですけど、ビフォーアフターですよね。ね、撮ってみたいと思います。イエーイ。今何時でしょう？夜の8時です。今日はちょっと曇りだからちょっとあれなんですけど、そもそもね、8時の明るさじゃないっていう、夜の9時ぐらいまで全然明るいです。これがユタの夏です。ユタです。っていうのは置いといて、はい、中のクリーニングすることって、実はディープクリーニングとかじゃなくて、カークリーニングとかじゃなくて、ディテイリングって言うんですよ。へー。今日は中だけなんですよ、やってもらったのは中だけで、当初4時間ぐらいで終わりますっていう、ね、まあ、パッケージだったんですけど、来られたのが11時で、そこから今8時までなんで計9時間。めっちゃしてくれたね、やば。めっちゃしてくれた。で、まあ、さっき話したけど、かなり汚い
多分あの今までに2番目に汚かったですっていう。あ、そうなんだ。やっぱ汚かったのね。汚かったっていう。まずね、このここサイドのところ、本当にめっちゃ綺麗。ここら辺とかね、綺麗になったよね。だいぶすごい綺麗。この下のところも、うん、もっとね汚かったけど、まあね、やっぱり絶対に落ちるってわけじゃないっていうのを言われたんで、若干のまあシミは残ったりはしてるけど、ニューカーには確かになりませんが、ね、でも本当に綺麗けど、シートもだいぶ綺麗にしてくれたし、これやり忘れやな、多分、まあ、あ、本当？いや、そうちゃう。取れるんちゃう、こんなん。そうか、ほんまやな、疲れたんやな、きっと。まあ、多分これ下げな分からへんから、あ、気づかんかったかもしれん。どうでしょう皆さん、これはもう皆さんが判断してもらうという。やっぱりね、マットレスはやっぱ結構しんどかったっていうのが来て、でここもね、うん、やっぱだいぶ綺麗になった。この中とか、ここにあった大きなシミがだいぶ綺麗になってます。やっぱりね、ちょびっとちょびっと残ってるかなとは思うんですけど、まあでも全然気にならへんよな。全然気にならない、こんだけ綺麗にしてもらえたらよかったって思います。これね、やっぱり、ね、入り口のね、ここが綺麗だったらやっぱいいよね。ここがやっぱ最初入るから見るとき汚かったら嫌だよね。とかここの下のところもだいぶ綺麗にしてくれたりとか、ここもすごい綺麗だったし、綺麗にしてもらったの。あ、お口の周り汚いな。タコ、タコないな。やだ。あ、リック、待って、ハンバーグ、ハンバーグ、やめて。リック、あかんで、リック、あかんで。タコ、リック、タコが作れちゃう。あ、ついたんじゃ、違うかな。リック、メイン。いきなり、どうですか、アメリカのカーボッシュは日本、まあ日本のやったことあるかっていう。したことないけど、大満足です。今回はディープクリーニングでした。この内容が面白かったって人は高評価の方とチャンネル登録お願いします。通知もお願いします。気軽にコメントしてください。それじゃあまた見てね。バイバイ。